3、2、1。意外と近い、ごめんね。ちょっと意外とドキモノ行くかさ。隅田川バシャバシャってやる。かわいい、かわいいよ。ごめん、なんか、私まだアピールしたがってるのかな、あなたに。なんか可愛いとこ見せなきゃって、なんか私もしかしたら頑張ってるのかもしれない。そうかもしれないな。まあ、そういうところも好きだけどさ、安心してよ、俺もずっとお前のこと好きだから。本当？なんかずっとなんか確認していかないといつもなんか不安で。本当に好き？何万遍も言ってやるよ。好きだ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 。今日はさ、うん、ありがとう。最愛の人が近くにいたらありがとうって言いたくなるじゃない。今までそのありがとうなんて感謝の気持ちを言われたこともない。愛してるは言われたけどありがとうなんて言われたことない。何かあった？私がいけない？女ができたね。何ねえ、私辛いのねえ、タケちゃん。私ね、心の道を行け。心の道を行け。あなたがそっちに行きたいんだって言ってもいい。俺は今まで夢はミュージシャンだった。だけどお前と出会ってお前の夢になった。だからいいんだよ、俺の道はお前。お前お前お前なかったんだけど、それ重いんだ。タケちゃんが好きって言ってって言ったよ。重いってなったよ。ごめんね。いや、本当に好きって気持ちはすごく嬉しい。でもね、それをなんか断る件に、私はミュージシャンを辞めて君を、そんなふうに言われたら、なんか私は本当はミュージシャンをしているタケちゃんが好きだった。そのタケちゃんから愛してほしかったの。それなのに、そうか、それは諦めてまで私を好きになってるタケちゃんが信じられないの。だってバンドも解散しちゃったし。じゃあバンドメンバーにこういうふうに言ったら、今忙しいから後で。あなたがなくしたのは夢ですか？
恋ですか、真実ですか。隅田川から浮かんでるのあれなんだ。助けをよ。あ、大丈夫。マジか、俺にしか見えてねえわけじゃねえよ。何？私は隅田リバー。隅田リバー。隅田リバーさん。いろんな人が僕の前でいろんなことを愚痴っていくんだ。今の愚痴ってことは？自分に正直になれないくせに。人間って小さいね。たった一滴のような小さい人生なのに。ああ、お前何しに来たんだ。育ってますか？